はい、それでは特集のこれからの宇宙開発を支える宇宙ベンチャーについてお話をします。今現在のですね、宇宙産業においてはですね、ロケットや、それから宇宙船を作る場合はですね、国がお金を出してですね、宇宙機関に、お願いして作っております。宇宙機関というのはですね、例えば NASA ですね、アメリカでは NASA、 そして、ロシアではロスコスモス、それからヨーロッパでは、ESA、 それから日本では JAXA などなんですけれども、こういったところがですね、宇宙の人工衛星とか宇宙船を作ってですね、国家間の競争を行っていました。ところがですね、現在はそのそれぞれの国のですね、技術がもうしっかりした技術が培ってきましたので、例えば日本で言いますと、東大阪のですね、中小企業の職人の皆さんがですね、力を合わせてですね、人工衛星マイド1号を作り打ち上げに成功したりしていますよね。それから大学生や、それから高等専門高専と言われている高等専門学校の学生までですね、人工衛星を作ってるんですね。今後はですね、工業高校の高校生まで人工衛星を作る時代に進むと言われています。それからですね、皆さんご存知のはやぶさとか小惑星探査機はやぶさとかですね、はやぶさ2においてもですね、全国のですね、中小企業の技術力が生かされてですね、中小企業で重要なですね、部品をですね、製作しているような状況なんです。それからさらにですね、昨年ブラックホールを人類史上初の姿を捉えたというブラックホールですね、この貢献に大いに役立ったと言われている中心的役割を果たしたアルマ電波望遠鏡、それから、ハワイにあります日本の、スバル望遠鏡もですね、これらもですね、中小企業の皆さんがですね、大変な重要な部品を製作してですね、貢献しております。それから国際宇宙ステーションについてなんですけども、今現在ですね、国際宇宙ステーションに、荷物を運ぶアメリカの宇宙船はですね、すべて民間の、宇宙船が行っています。ベンチャー企業による宇宙船もあります。そしてですね、今年からはですね、なんと宇宙飛行士がですね、宇宙飛行士を運ぶためのですね、有人宇宙船もですね、ベンチャーの企業がですね、担当することになっております。それから国際宇宙ステーションは2024年までで終わりであります。徐々にそれからはですね、徐々にですね、 NASA とか、ESA とか、JAXA、 それから、ロスコスモスなどがですね、手を引いていってですね、民間の、企業にですね、民間のベンチャー企業とか、あるいは、大きな企業にですね、徐々に譲っていくという形になります。ということでですね、このような世界状況から見てですね、2030年度にはですね、宇宙開発に伴う宇宙産業のですね、大幅にですね、急成長すると言われています。なんとですね、70兆円から100兆円の産業になると期待されています。現在ですね、イーロン・マスクさんってご存知ですよね。アメリカ、今、ベンチャーではですね、世界のトップを走っている、アメリカのですね、スペース X 社というところなんですけども、そこはですね、ドラゴン宇宙船、それからファルコンロケットなどを使ってですね、急成長を遂げています。大きな可能性があってですね、夢のある宇宙のベンチャー、宇宙ベンチャーに挑戦する企業はたくさん世界中であるんですけども、日本の中にも誕生しているんですよね。今まで、中小企業の技術力をもとにですね、宇宙に、入ってくるベンチャー、それから全く、新たにですね、宇宙産業に挑戦しようとする宇宙ベンチャー、いろいろあるんですけども、その中からですね、その日本の 中にある宇宙ベンチャーの中からですね、今回はですね、これから発展する可能性の大きい、そして私たちが心から応援したくなるようなベンチャーを、3社選びましたので、これからご紹介いたします。最初はですね、株式会社エールです。エールはですね、人工的に
流れ星を作ってですね、皆さんに楽しんでいただこうということに挑戦しようとしております。そしてですね、イベントなどでですね、その美しさそして面白さをですね、皆さんにお届けしようと考えているようですね。人工衛星を打ち上げてですね、まず宇宙空間に行ったらですね、ビー玉のようなですね、玉をですね、落としますね。そしてそれが大気圏に入って、流れ星になるということで、希望される場所時間にですね、流れ星を発生させようという考えですね。代表取締役社長はですね、岡島玲奈さんという女性です。宇宙を使って楽しんでもらおうというベンチャー企業なんですけども、これからですね、プロモーションビデオを見ていただきますので、ご覧ください。どうぞ。エールのプロモーションビデオいかがでしたか？代表の岡島さんは、天文学を学んでいた学生の頃ですね、流星群を見ようとして、出かけたんですけども、なかなか、流れ星を見れなかったという経験からですね、皆さんを喜ばせてあげようということでこのアイデアを思い浮かべたということです。確かにそうですよね。私なんかも、流星群の時期になりますと、出かけて見に行きますけども、そうですね、数十分見ていてもですね、1、2個なんていうことはたびたびありますよね。そういった、人たちのためにもですね、美しい、流れ星を見せてあげて、そして喜ばせてあげようということですよね。そしてそれによってですね、皆さんもですね、子どもたちから、そして若い人たちもですね、宇宙に関心を持っていただこうと、国民、一般の皆さんにもですね、宇宙に関心を持っていただこうという考えから、この企画アイデアを、進めているということであります。はい、続いて2番目としましては株式会社植松電機さんですね。この会社の代表が植松努さんといいますけども、この方はですね、全国各地をですね、講演会などをやって回っているんですけども、5年ほど前にですね、山梨県にも来ているんです。甲府のですね、県立図書館で講演会を行っています。そんなことから、皆さんの中にもご存知の方もおられるんじゃないかなと思います。本来はですね、マグネット製品をですね、作っている会社なんですね、植松電機というのはですね。そして結構シェアも伸ばしていたんですけども、この、植松努さんがですね、入ってきてからはですね、合わせて宇宙産業にもですね、関わるようになってきたということですね。ハイブリッドロケットのですね、カムイロケットを作って研究開発して打ち上げております。そしてですね、小型人工衛星も作っておられます。研究開発しているということですね。それから世界で3体しかないですね、微小重力の実験施設も、持っておられるということでも知られております。はい、植松電機はですね、北海道にあります赤平市ですね、のベンチャーであります。その他にですね、子どもたちにですね、モデルロケット教室を開いてですね、子どもたちに夢を持って頑張るように話もしているようなんですね。
それから新しい形式のですねハイブリッドロケットを作ってですね、以前からあります、小型のですね固体ロケットと比べてですね打ち上げ費用をですねなんと10分の1以下にする目標でですね頑張っておられるんですね、それではカムイロケットのですね打ち上げ模様の映像を見ていただきたいと思います。どうぞ。カムイロケットの打ち上げの様子映像を見ていただきましたけどもどうでしたか。これは海に落ちてですね回収されたようなんですけども、それではですね子どもたち向けのですねモデルロケット教室の模様も映像がありますので見てください。どうぞ。子どもさん向けのですね、モデルロケット教室の様子どうでしたか。私もやってみたくなりましたよね。いいことですよね。こういったことで子どもたちに夢を持ってもらうのは、はい、大変いいことだと思います。応援したいですね。それでは最後に紹介するのはインターステラテクノロジーズ、株式会社なんですけども、拠点はですね、北海道の大樹町であります。宇宙空間へですね低コストオーダーメイドのロケットを打ち上げを提供するというですねベンチャーなんですけども、宇宙に到達するですね観測用ロケットとですね小型衛星などを宇宙に運搬する軌道投入用ロケットを独自開発しております。ということで日本で初めてですね民間ロケットとして打ち上げに成功した会社でもあります。代表はですね稲川隆弘さん、創業者がですね堀江隆文さんであることからですね堀江門ロケットとも呼ばれております。それではうまくいけなかった例なんですけども、ももともも2号についてロケットの打ち上げについてですね映像がありますので見ていただきます。どうぞ。
ももともも2号の打ち上げの映像どうだったんですか？私もこの映像を最初に見たときはですね、本当に残念だったというか、本当に、ロケットの打ち上げって難しいんだなとつくづく感じました。でもですね、まあ、実際、指令所内で見ていたインターステラーの皆さん方はですね、もっとですね、残念というか悔しかったことでありますね。と思います。それではですね、成功しました、モモ3号の打ち上げ映像の方で、ね見ていただきたいと思います。どうぞ。練習終了。練習終了。よし。55キロ。今56キロです。60キロ。もうこれで上がってる。上がってる。ミニマムサクセスは達成です。65キロ。とりあえずあれだよ、アメリカ基準を超えたよ。よし、よし、アメリカ基準。バージンギャラクティー記録は超えたよ。バージンギャラクティー的には。いける。最後みたいな。最後90キロ。90キロ。90キロ超えました。もう少し。94。90キロ超えました。95。97。97。いや。来るよ。98。98。はい、モモ3号の、映像、打ち上げ映像どうだったですか？感動的な一瞬でしたよね。初めて、日本の民間、ロケットが、打ち上げ成功となったわけですからね。この歴史的な瞬間の映像をですね、まとめてありますので、また感動の映像を見てください。どうぞ。
いやー来るよ。感動の映像どうだったですか？日本のみならずですね、世界でもですね、小型ロケットの需要は、これから大変に増えると予想されていますんで、今回のあのインターステラーのですね、民間ロケット初の成功という歴史的瞬間はですね、これは取りも直さずですね、他のベンチャー企業が追いつけ追い越すとばかりですね迫ってくると思います。ですからですね、ぜひとも世界を目指すようなですね、ベンチャー企業を目指してですね、成長されることを期待しております。これからも頑張ってください。今回のこれからの宇宙開発を支える宇宙ベンチャー、いかがでしたか？子どもさんは今日紹介したベンチャー企業の中で、宇宙の仕事を一緒に働いてみたいと思った方がたくさんいると思います。ぜひですね、大きな夢に向かってですね、挑戦してみていただきたいと思います。これからもですね、日本の宇宙ベンチャーのニュースをですね、に細かく注目してですね、これからも番組で紹介していきたいと思っております。今後の日本のベンチャー企業のですね、活躍を期待して、みんなで温かく見守り応援していきましょう。